デンタルチャンネル。歯ってだんだん、歯はそのままいる。要は、この上に歯をかぶせてる。うん、ね。まあ、これどんどん年取っていったら歯茎が痩せていくんですね。間が空いてくる。なるほど。そうなってきたら次の歯を作るのダメです。ああ、そうなんですね。次世代の。だからその時、要は十何年後とかにするのか。それまで取れるかもしれない。うん、取れたらまあつけりゃいい話だから。うん。かけた。同じやつをつける。かけたままでいいのかどうかっていうね、うん、だからどうせ作る時にもうまたこれもまたどえらいお金かかりますけど、高いな歯は。だから そこの歯医者さんでももう100万ですよ。うわじゃあもう M1 の賞金超えてんだな。1000万ぐらい。うわでだないんだ。奥歯ないのに。フライドポテト入ってもおるだけ。フライドポテトホルダーなの。ホルダーです。すごいね。食べて噛んだのに同じ状態出てくるっていうのはすごいから。うん、ないもんだ。そんなもんでけへんもん。でけ、噛んだら。俺だってあれやもん、親知らず4本とも生えたままなんです。あら、先生が抜かなくていいです。あ、じゃあそれはいい生え方。すっごく、まっすぐ生えてこれ運ですからね。抜かんでいいっつって、これ抜いあのなかなかないんだよっつって、同じことをやってる人は由美かおるさんと一緒で。え、あら、じゃあ抜きませんっつって。すごい。俺歯由美かおるさんと一緒やねん。マジですか。くのいち。いや歯に関してはだからそういうなんか因縁はやっぱあるんですよ。終わらない。え、これデンタルチャンネルですよ。もうそれ歯ルマですか。いや、僕はでも本当のこと言うと、デンタルチャンネルは何でやってるかっていうと、やっぱりこんなね、後藤くん、その男気あふれる後藤くんがすごく繊細な歌を歌った時に、原田真さんもそうやけど、僕はやっぱり新鮮やったわけよ。もうこんな歯を通したらこんな素敵な歌声になるんだってことが分かって、でテレビでもその歌を歌われたりすることも多いし、はい、であと GoTo っていう名前でオリジナルでね、歌手活動をやられたりとか CD 出されたりとかしてるのも多いけど、はい、でもスレンダリーでイベント来てくださった時に、そのシークレットゲストとして原田真さんをやってくださった時に、実は後藤さんでしたからね。そう、あれ実は後藤さんやったから。いや、シークレットゲスト後藤輝元ってポスターに書いてたけどね。そうなのよ。おかしい。実はでも原田真さんやったから、うん、そういうのをやってくれたことに対して僕は本当に感謝しかなくて、もっと歌が聴きたいなと思って。歯を通したね。歯を通した。そう、後藤くんの歯を通した。そうなんですよね。後藤の歌ってやっぱりフューチャリング歯、ね、あるよね、うん、すごい歯感。歯感、いや全員そうやで、歌は。いや意外とそうじゃない人いますよね、うん、やっぱ唇歯も売れますね。そうとか、うん、舌とかね。もしでも奥歯が入ったらまた違う原田真司。これだから。いやいや、変わらんって。それはフューチャリング奥歯ってことなのか。なんなんそれ。もし間に合うならば奥歯入れていただいて。いやいや、それは分からん。奥歯入ったレコーディング。うーん、奥歯ありとなし。奥歯ありなしで、だから、いやいや、ありで奥歯あ、だ奥歯ありでライン、そのメインボーカル取って、奥歯なしでコーラス取って、さっきコーラス取ることダブル分ね、ダブル分。そうそうそう、変わらんって、変わらんって、ほんまに。こっち入ったら取って。それ違いますよね。やっぱちょっと LR で分けてもいいかもしれないです。あ、確かに、はい。何言ってんの？ステレオで。あ、奥歯ない人とある人が。だあるのが L、ないのが R。変わらんって、そんなもん、何にも。それは違う。違いますよね、本当にね。違います。はい、違います。だって、口呼吸してる人がほんま前歯出るって言うもんね、やっぱり。その絶対そう。うん。その息の呼吸だけでも。6弦がないんですよ。え？ギターで言うと。一番低音がね。6弦がない。低音が。ここがない。いや、奥歯で低音出えへんって、喉やって、それは。じゃあさ、もうほんま俺の手でごめんな。そんな手は使いたくなかったでしょうね。合わせて。うん。うん。じゃあ、施術するな。うん。ほんまに、こんなことやりたくなかったけどね。やりたくなかったよ。うん、見たくなかった。噛んだ。噛んだな。歌ってみ？
キャンディキャンディーアイラブユーいきますね。あ、そうだね、ごめんなさいね、うん、キャンディーアイラブユー、いや、全然一緒やん。絶対入ってた方がいいかも。ポテト見てもらって何にも変わってないだって噛む、いや、噛まれへんねん。いや、僕らやったらキャンディーキャンディーは、あー、ほんまできないもん、こんなのこんなんやで、うん、藤井さん、すごいっすね。じゃあ、噛まれへんねん。今よく入れたまあまあ、ええと思いますけどね、こっちに同じポテト入れた友達だと思ってた友達だと思う、また友達だと思い始めすごいですね。友達っていうか、親の行動ですよね。ひな鳥のね、ええ、入れたやつ、そのまんま昭和の新プレーです、今すごいです。おばあちゃんが噛んで子供にあげるみたいなえっと思いましたよね。ちょっと同じポテトやったっけ。やばい、藤井さん、ちょっと藤井さんやばいっすよ今の時代あんまやらない、それサイコパスチャンネルで、いや、サイコパスチャンネルやなサイコパスチャンネル、確かに、確かに今のはサイコパスサイコパスレコードや、平気でできるんだ結局今のえっと、いや、平気でなりますキャンディーじゃないですよいや、噛まれてないもん、僕が噛んだらって、いや、これできるか違うポテトいかへん一応、なんもないけど何も変わってないもん、変わってないで、わかるけど、そういうのテルキンのデンタルチャンネルでした。カンカントゥース。